グリッサーの輝きが。他の者の傷を癒したまえ。どいて竜巻となれ。かの者に風のごとき軽さを。剣となれ。闇を滑る者。力がみなぎるのを感じ。
を守る盾となる。ボーゼル。これで全ては終わっ、力だけで全てを。そんなものになった。いや。絶命しました。ああ。これで。おめでとうございます。調子が良かったみたいです。ついに闇の軍勢をも滅ぼしたレディ。ボーゼルは貴様こそが混沌の化身。神の悪魔を切り捨てるまで。
れなら負ける気がしませんわ。